日南市役所の新庁舎は旧庁舎が老朽化したことから同じ敷地内に建設が進められてきました。今日は市の職員や関係者が参加して開庁式が行われました。職員も気持ち新たに市民目線でいろんな業務を進めてまいりますので、気軽に市役所に来庁いただきたいというふうに思っております。新庁舎の窓口には早速市民が訪れ、職員たちが業務に当たっていました。新庁舎は鉄筋コンクリート造りの3階建てで、防災機能を備えているほか、段差のないフロアや誰でも使えるトイレの設置など、バリアフリー化が進んでいます。